今日ちょっと退治したんで。本番もミスしてるやないかい。さあ、そんな青学生活をどんな風に授業を決めたんですか。チャラチャラしてんじゃねえ。さあ、始まりました、もちつチャンネル。さあ、はい、はずき、はずきがやってきました。はい、青学も始まりましたんで、はい、どんな感じなのかっていうのをね、はい、聞いていこうかなと。今日はその開示と、はい、そして青山学院大学での生活を、はい、楽しんでいるのか、そして武田塾と高田馬場はもうクビにされそうであるというですね、はい、信じられます。面接キャンセルしたんですよ。そんなやついないでしょ。面接キャンセルして次遅刻してきたんですよ。ちょっと裏話があるんです。裏話なんかの、はい、じゃあまあとりあえずじゃあ合格はねしましたね、はい、青山学院大学の何学部ですか。文学部、英米文学部、はい、はい、ということでじゃあ、はい、そんな中、まずは共通テスト開示来たんで、はい、その他のね、開示ってどうなんですか、来るんですかね。早稲田は来るんだろうけどさ、でも、多分ネットで見れると思うんで、全部、はい、まあ、全部で揃ったら、まあ、もう一回お店に行っても、よし、来てもいいかなみたいな。もう、まあ、そうですね、入学金もらったからもういいかね。じゃあ、行きます、まず世界史。はい。なんてって言ってましたかね、動画で。67ですよ。67って動画で言ってましたね。はい、はい、それで67点、はい、合ってました。はい、世界史合ってました。世界史はということはちょっと怖いんだけど、国語何点ですか。国語146です。はい、あ、合ってるじゃないですか、146、はい、全部同じだった。はい、あ、全部同じでした。現代文67、古文45、漢文34。はい、ここまで合ってる。まさか英語が違うってことは。英語リーディング何点できました。英語リーディング79です、ね、はい、あ、合ってるじゃないですか、79点。はい、そして英語リスニングは75って言ってました。はい、72点。本番もミスしとるやないかい。英語リーディングは、はい、動画でも言ったと思うんですけど、はい、何ですか、あの、はい、1個枠ずれてて直して、はい、多分75みたいな感じだったんで、ね、やっぱそこでなんかメモをし忘れてたのか。まあ勝てば漢文ですから、立教と青学受かってますから。そうですね。え、青学ってだって共通テスト使ったわけですか。使ったやつです、ね、そうそうそう、はい、いらないじゃん、私文はとか言ってさ、はい、結局使いました。そうだよ、使うんだよ、はい、もう何も分かってない子たちがさ、自分の受ける範囲で考えちゃうからさ、はい、みんな青学がほぼ全部の学部で使います。で、青学と英語だけで戦ったわけですから、あとはね、そうそういう風に調べることが大事ですから。そんなね、だって塾通っててそんな知らないわけないいいですから、塾の人ですよね。そうです、戦略立てるに決まってるんで、はいはい、そういうことでした、はいね、びっくりしたよ、もうみんな何も分からず言ってんだなと思って。そうですね、まあ、なんか共通テストをやんなかったらとか、うん、まあ、来てたじゃないですか、うん、やんなかったら青学は行けてなかった。そうそうそう、やんなかったらもしかしたら立教になってたかも。そうですね、立教の文学部ね。でも立教こそさ、共通テスト必要だしさ、もう受かったとこ考えたらさ、もう偶然ね、いらないとこで受かりましたけど、ためにもなったと思ってるんで、うん、よかったと思います。さあ、そんな青学生活はどうなったんですか。青学生活は新歓期じゃないですか、4月。そう、もうさ、街中さ、まあね、新歓ですごい、もうなんか男が新歓に来た女の子みたいな場面をもう目撃しました。もう、マジ、もうなんか、まあ、もうコロナ明けたんだなっていう感じだけど、はい、そう、かなり賑わってますね。はい、賑わってますか。そうですね、まあ、もう行きまくろうと思って、うん、もうめっちゃ新歓に予定入れたんですよ。お前、チャラチャラしてんじゃねえ。はい、はい、それで、そうですね、いっぱいもう行きまくって、まあ、週5ぐらいって行ってます。だって免許ももう、今取ってるんで、もう残りの日に免許みたいな、もう結構ハードです。ちょっとそれが裏話だったら困るんですけど。いや、それじゃないです。それじゃないんですけど、うんうん、宿題とかあんまり、こう4月はあんまり勉強ができなそうなぐらい予定がちょっと詰まっちゃってます。ダメだから。勉強しろ。新刊でって、新刊なんか1個しか行かなかった。そう、マジですか、慶応で。あ、1個2つかな、行っても、うん。やっぱね、なんか新刊でこう、盛り上がってるのに溶け込めない。溶け込めない。無理喋れないってなった、これは。今だったらいけます。今だったらいけるでしょ。喋る、なんか別人になればいいって分かってるから。
昔は無理。そう、昔は無理。別人になりきれなかったから。でもやっぱみんなテンション高いですね。新幹線。まあね、酒とか入るからね。そうダメだっつ。はい、ね、まだダメだっつ。ダメだっつ。ダメだっつ。元気で合格しておりますので。はい、そうです。はい。さあ、どんな風に授業を決めたの？授業、なんか履修登録ちょっとミスっちゃって。大学結構不親切なんですよ。おい、どこ、まあ、どこの大学でもそうなんですけど、あ、まあ、履修登録だろ、どこの大学でも知らんだろ履修登録のあり方もあんまりわからない、はい、でどの授業がどういう感じなのかあんまり超詳しく見ないとわからないみたいな、で激ムズ取っちゃったりみたいな。ああ、そういうことね。後々見たら喋れる人くらいが来てねみたいな。あ、英語書いてある授業取っちゃったみたいな。できんのおお、なるほど。あと単位数とかも、自分24単位入れたつもりだったんですけど、まあ、19しか入ってなかったみたいな。だからそういうさ、ミスがさ、もう相変わらずなよ。どういうこと、何が入ってなかったの？必修の英語2単位だと思ったんですけど、それが1単位で。ああ、そうだよ。慶応もそうだったよ。1単位だったよ。英語、結構宿題とかも出るんですよ。うん、なのに、1単位ちょっと困るな。2単位分ぐらいやらされてるんですよ、宿題とか。そうそうそう、わかるわかる。なのに1単位ってちょっとマジみたいな。語学も同じなんですよ、1単位で。はい。語学全部1単位だった。韓国語も1単位で。あ、そうだ。第二外国語。はい。第二外国語を韓国語にします。あ、にわせよう。ね。今は何、ハングルの書き方習うだっけ。ハングルの母音と子音。をやって発音してる。俺合ってるじゃん。じゃあ俺ハングルやってるだけ。そうです。まだ母音と子音、子音完全に覚えられてない。いや全部は覚えられないけどね。まあまあ全部の組み合わせはないからそもそも。そうなんです。あれ計算してみとんでもない組み合わせだけど使われてるのって限られるから。そう。挨拶とかも全然なしにただハングルだけやるつまんないやつでしょ。そうですね。まだ単語とか一切やってなくて。ほら、そうそう、それが辛いんだよ韓国語の一番最初の。そうです。そこで脱落する人いっぱいいるから。ただの。でも暗記なんで、もうまだ楽かな。だからカナダラママさんアジャジャカッタハとかやったでしょ。いや、そうだよ。やってないの？母音が10個ぐらいあるじゃないですか。単語言ってみようね。やってんのね。そうです。おとかやってんのね。似てるんで。うが2個あるね。喋れますからね、私。韓国と英語だけですか、喋れて。日本語喋ってるけどね。そうですね、まあまあまあフランス語もすごい勉強してた。あとまあ中国語、そのこのね大変だった時期にそう言ってないこれね、中国から来た人を案内してたのこの期間。そうなんです。それもねあって超大変だったけど。この期間、あの休む前。ああ。休む前の期間。超ハード期間。そう、超ハード期間もそれもやってて、うわ、ただめちゃくちゃリスニング力戻ったね。めっちゃ戻ってきた。中国語もしかも方言しか喋れない人だけど、方言聞き取れるようになってきたって思って。昔の耳が戻ってきた。耳が戻ってきた。それ以上の方言まで聞き取れる力来た。さすがに何日間も案内してたら、ちょっとかなり来たなと思って。じゃあ喋れもするってことする？いや、だいぶ喋れなくなってたなと思った。中国語に関しては。昔もっと喋れたのにな。5個喋れる。え、じゃあ実習英語、韓国語やって、まだ英語2単位、韓国語3単位。英語が4単位。必修で4単位。多いね。さすがを。すげえな、もう、え？ 1 年の春からもうない曜日があるの。はい、月曜日がある。どんだけ遊んでんだよ。はい。あ、キリスト教とかあるもんね。お、英語学取ってんじゃん。いやでも英語概念論。英語学概論だよ。概念論ってね。英語学概論。専門ですから私は。結構なんか難しいんですけど、なんとか音みたいな、摩擦音とか。はい、そうだ。組み合わせでやらせる。音声学。ああ、なんか言語学概要じゃなくて、一番最初はソシュールとかじゃなくて、いきなり音声学からなんだね。そうですね、全然みんなわけわかんないみたいな。むずくねえから一旦わかっちゃえばね、仕組みがわかれば超簡単だから。そうで、頑張ってついて。だから有声、無声、猫の有声と無声と組み合わせてってことでしょ。そう、波なんとか音みたいな。そうそう、有声、子形、なんとか音とか。だからそういうの、無声、良心。授業全然わかんない。ただ、有声か無声かわかる。ブこれは有声。プこれは無声。何が違うんですか。ここは震えるか震えないか。で、わかるよ。あの、日本語の濁点がついてるのが有声だから。あ、そうなんです。あのガーとかバーとかザーとかあれが有声音。それ分かりやすい。無声音だから有声と無声と次が1だから、うん、ああそどこか両だから両親なのかとか子形とか。まあこれちなみに俺全部英語で覚えたからね当然。難しい。音声学の先生英語の人だった。それで、であとは何音かだからこの3つの単なる組み合わせだから、 それ合わせるだけでもうすぐ分かるからどの音かなんて。
分かるよ。でもまあ最初みんなポカンってなるのは、でもその組み合わせさえ分かっちゃえば超簡単。じゃあ難しくない、うん、Voiced by labial stop って言えばブの音とかそういう風になる。設定テストもあるしんだよね。そうだよ、やるよそれ。そうやってやるから、その3つをちゃんと覚えてやるから。ここなんか映ってないんですけど、はい、語源にオンラインでイギリス文学みたいなのがあります。まあ、そうだよね。よく考えたら同じ専攻ではあるわけだから、まあ慶応と合うわけで違っても、だから似たようなの取るわけだよね。そう。韓国語。週に1個しかないの、韓国語。ここ、あ、2個か。ここです、韓国語2個。Integrated English じゃないですか。これがあれ、必修ですね。あ、文法、英文法なんか取ってんじゃん。これ結構、鬼単らしいんですけど、塾、うん、で働くんで。そうね、文法が。で、あと、どの程度の文法までやるかじゃない。あの、大学の英文法と高校までの英文法って違うから。いや、まあ結構。高校範囲でやってくれるんだったら全然大丈夫だけど、私は言語学レベルで勉強してますから、英文法。全然違うんですよ、レベルが。多分高校のちょっと難しめぐらいだったと思います、ね。で、その後に情報とイギリス文学史。あ、集中講義か。夏に関係禁煙ですね。この消すと15なんです、うん、19しか取れてなくて、うん、めちゃむずいの消すと15単位しか取らないと。1年で何やってんだ1年生なのにまだちょっとまずい、まずいな、うん、まずいな。それはでも5月でも月曜とか全休じゃないですか、うん、なんでちょっとそこで、まあ、トイックとかなんか英語勉強しようかなって、うん、